車の扉が閉まります。ご注意ください。黄色または緑の乗車位置、丸印の1番から8番でお待ちください。停車駅は祇園四条、清水五条、七条、伏見稲荷、丹波橋、中所島、石清水八幡宮、葛葉、枚方市、枚方公園、郡園、寝屋川市、守口市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。枚方市にはこの電車が先に到着します。京橋には特急が先に到着します。3番線の電車は急行淀屋橋行きです。次の停車駅は祇園四条です。3番線急行の扉が閉まります。ご注意ください。4番線各駅停車の扉が閉まります。ご注意ください。
まもなく4番線に各駅停車中之島行きが流れて到着します。黄色または緑の乗車駅3番線急行の扉が閉まります。ご注意ください。各駅に停まります。3枚ぐらい。3番線特急の扉が閉まります。ご注意ください。3番線急行の扉が閉まります。ご注意ください。4番線各駅停車の扉が閉まります。ご注意ください。特急淀屋橋行きが8両で到着します。黄色または緑の乗車位置三角印の1番から8番でお待ちください。停車駅は祇園四条、七条、丹波橋、中所島、葛葉、枚方市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。葛葉で各駅停車に連絡します。枚方市で急行に連絡します。
3番線の電車は特急淀屋橋行きです。次の停車駅は祇園四条です。3番線特急の扉が閉まります。ご注意ください。4番線の電車は各駅停車中之島行きです。次の停車駅は祇園四条です。